島津君、レフト島津君、3番ショート高山君、ショート高山君、4番ファースト砂川君、ファースト砂川君、5番ピッチャー鈴木君、ピッチャー鈴木君、6番サード熊谷君、サード熊谷君、7番キャッチャー田中君、キャッチャー田中君、8番センター近藤君、センター近藤君、9番ライト白岡君、ライト白岡君。引き続きまして、金光明豊高校